アムロ風実況ガンダムオンライン実況者のエテポンゲーです。よろしくお願いします。フランチェスカジオン、今回はこのサーバーのジオンでデラックスガシャコを回したいと思います。どうやらあんまり今回ジオンの方は当たりじゃないという風に聞いておりますが、やはり流行り期待には乗りたいので、このギラ動画袖付きとエフリートシュライドのこれを回したいと思います。本当はこっちを回したいんですが、本当はこっち、やっぱりね、このテトラとシャーゲルのこのセット、ここがやっぱ熱い、一番激熱ですね。ここかここだな。まあけどこのギラ動画とこのイフリートシュナイドはね、使っときたいので、使ってみたいので、こちらを回したいと思います。まあこのシュナイド、どうやらスピックみたいですね。スピック武装はもうほとんどスピックと一緒なので、あの連邦でね、もうスピックマスターと言われた私なら全然使いこなせると思います。はい、このヒーダーこれが格闘なのかな。こっちこれ、そしてこれがギラ動画の袖付きですね。あ、これ出力もあるんだ。これ教習機なの、これ教習機か。万抜かな、万抜なのかな、これ違うね。グレネードランチャー、グレネードランチャーと、あ、シュツルムとグレネードどっちかってことか。まあけどバズマゼラ可能なら十分に利用価値はありますね。あ、けどそうなるとビームマシンガンが使えなくなるのか。いや、そうだよな。いや、そんなことないか。ちょっと待って、これ、ビームマシンガンとグレネードランチャーがセットか、これ。これセットだな、これ。あ、違う。あの、武器切り替えないよっていうことだね。武器切り替えないよっていうことだそうです。はい。まあやはり連邦軍の今回のレクリアスには到底及ばないですね。まあ当たらなくてもいいやっていう気持ちで回したらね、当たると思うんで、そんな感じでいこうと思います。マジでちょっと悪口言っときゃね、当たると思うんで、イフシュナーと、あの、なんで今からちょっと悪口いっぱい言います。シュナイドの悪口からいきます。まあ、こいつピクシーのあれで格闘の修正入ったから、もうすでに出た瞬間にオワコン出落ちイフリート出落ちギラ動画袖付きしよう。あ、なんかこれはもうほぼザクこれは、ほぼザクですね。なんかキモい、死ね、回しまーす。うわーし、今年の上半期じゃなくて下半期は来てるぞ。下半期はエテポンゲの季節、お願いします。何これ隠しユニットか、これ見たことないぞ。これ隠しユニットじゃない、これレア機体でしょ、これ。チョービー持ってんじゃん、チョービ
アクトザクじゃないのこれ。これアクトザクじゃねこれ。あ、教習機か。あ、てかアクトザクだし。教習アクトか。まあ、これは正直当たりですね。うん、これ正直当たりですね。うん、全然ギラ動画とイフリートシュナイドよりね、全然当たりですねこれ。うん、マジ今もうほんと当たり弾幕出てると思うけど、ほんとシュナイドとか当たってるよりもう全然いいっすねこれ。うん、やったぜこれ。けどビームシュ引かなきゃな。はい、とりあえずちょっと作戦とこまで持ってきます。作戦とこビームシュ引かないといけない。これはフルチケ予定なのでね、これマスチケ使います。これあ、まあ、オッケー。そっちに力つぎ込んだんだね。特性の方に力つぎ込んでしまったから成功になったっていうことだね。いいよ、それぐらい。その、何？ひそか対後藤戦で、たまが、コインが薄くなってみたいだな。ちげえ。回転に力を与えてんだよ。っていうことだね。そういうことだね。うん。なるほどね。オッケーオッケー、全然オッケー。これマジフルマスしようかな、これ。これちょっとフルマスしてします。フルマスする。ちょっと武器見さしてね。あ、けど若干弱いのか、銃撃のやつより。ん？あ、違う、こっちだ。あ、全然強いじゃんこれ。超これ最強なんじゃないこれ。これ当たりじゃん、これ完全に当たりじゃんこれ。チャージビーム格闘を決められるんじゃないかこれ。チャージビーム格闘なんて連邦にはいないぞそんな機体。まあ、これとりあえず次回までに強化して、使用したいと思います。今回はもうこのまま参戦するので、うん。次回また早送りなんかでやろうか。うん。はい。では、参戦しましょうという前に、その前に、今回は、まあ、F 字のいつものデッキですね。F 字のいつものものたち。うん。もう風格すら感じるな、こいつらには。うん。貫禄だな。テトラと、ケンプと、ダムと、あと、シルビザク。うん。で、そう。一つご報告があります。引退じゃないよ。見てくれ、この戦績を。